初に妹言われたのが名前なんやったっけ。アニメフレンズ順調だったよ。こんなパターンもあるんだ。せーの、おたまかぎやなきゃボイスでーす。みなとみでーす。みなつきです。ケイタン。マロです。ドラゴンボアノイチお願いします。というわけでですね、今年、はい、ブラジルから帰ってまいりました。ありがとうございます。7月の、ね、中盤に僕たちね、まあ、アニメフレンズだったりブラジルの大人とかね、はい、ご挨拶なんかも一緒に行ったりとかして、はい、1週間ぐらいブラジルにいたんですけど、はい、その時のブラジルが結構面白いエピソードがいっぱいあったので、ここでちょっとね吐き出そうかなと思っております。はいはい、ちなみにちょっとこうブラジル行ってみてさ、最初のこの一言で言うだったらどんな感じだったと思う？僕いろんな海外をね、はい、ある意味で経験して、はい、歴代ナンバーワンになりました。何がとは言いませんけど歴代ナンバーワンになりました。最初のフランスを超える、超えましたね。超えたね。初めて RAB でフランスに行った、トラブルの連続だったフランスをはるかに超えてきました。俺はなんか逆かも。なんかブラジルご飯が日本人に合うのか、確かになんか生活しやすいなっていう方のがあったけど、まあ遠いよね。遠いね。そこが一番。俺はねちょっとね後半にねこの意味を言おうと思うんだけど、ね、漢字一文字で表すなら点っていうね。点点点。おお、ちょっと気になる。ちょっとね後半後半に。おお、苦戦張り出したね。いいですね。はい、じゃあ早速語っていきましょうか。はい。はい、ではまず最初なんですけど、はい、ブラジル1日目からではございません。キッキからです。おお、はい、最初に言っときます。着くまでが長い。30時間ありますから、ね、そうね、まあ、今までにね。まず僕と村上さんと敦樹はアメリカ経由の、ね、飛行機で、ケイタンさんはカナダ経由で、カナダ経由、はい、ドラゴンさんがドバイ経由、ドバイ、ドバイですね。まあ僕たちはこの3人は普通だったんですけど、ケイタンさんは後々から飛行機取ったっていう関係上でカナダになって、はい、ドラゴンさんは、うん、あのボディがあるのでちょっと早めに帰るっていうので、ピンが変わったので行きもちょっと変わったっていう、はい、最初はじゃあケイタンさんから行きます。まあ、とりあえず空港行ったら、うん、機械でさ今もうやるよね。ピッてなったら、うん、ビザを出せって言われて、うん、はいはいはい、なんだビザって。おお、もうこれやばいっすね。ビザだよ。ビザで俺はもう前もってほらビザっていらないんだけど、はいはい、ほらアメリカだとエスタって、うん、いらないよねって確認してたんだけど、うん、いらない、うん、でも機械では断られて、うん、で人間に行ったの、うん、人間なんかチケットとかこう紙あるよ出してそしたら静かにあれどういうこと？ノーって言われて、ビザが必要。え、しかも名前は ETA っていう名前で、ETA、別のやつや。エスタは必要なかったけど ETA が必要だった。あ、そうなんだ。出発まで1時間半、あと30分でチェックインしないと乗れない。ゲームオーバー。ビザどうしたんですかそれ。俺その、これ助けて助けてー。日本人の人が来てくれて、おおすごいね、まあ、どうしたらええねんみたいな、うん、でなんかもうそこでもまた博打が始まって、これを登録してくれみたいな、はいはい、で携帯でバッてこう登録して、このメールの返信が来たらいけるみたいな。すぐ来るかもしんないし3日かかるかもしんない。いやーべー、ガチャやん。ガチャじゃん。だからあのさ、携帯のさメールの機能あるやん。早っ。来ないです来ないです来ないです。本当に搭乗時間の10分前、そのエスタみたいな、うん、来たんだ。来て、おお、やば、合格ですみたいな。で無事に乗れたから。じゃあ続いてドラゴンさん。そうだね、俺になるんですけど、まあ俺もなんかあの余裕持って今回一人だし、はいはい、ケイタンさんのこともあったから、はいはい、なんか俺もトラブルあったらまずいと思って、はいはい、ちょっと早めに行ったんですよ。3時間ぐらい前、うんうん、まあ、なんかトラブルあっても大丈夫だろうなって、うんうん、見せたんですよその画像を。これ見せれば大丈夫ですと、うんうん、見せたら、お名前ありませんねって言われて、ノーってなって、ノーって言われたから、ノーって言われて、そうそうそう、やんわりお名前がありませんと、はい、いや俺もちょっとテンパり出してやばいと、うん、もう一個以前に画像もらってたんですよ、うん、古い方をもう一個見せたんですよ。そしたら、この方だったらあちらの方に受付できるかもしれないので、はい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 、そちらで確認して、もしそちらでも名前なければ戻ってきてくださいみたいな、わかりましたってバーって行ったの、そっちの方に、うん、そしたらむちゃくちゃ並んでて、やばー、一応あるかないかを確認しなきゃいけないから、待っててなかったらやばいじゃん。先にちょっと飛び越えて、そっちの方にこれって名前ありますかって確認を取って、そしたら調べてくれて、あ、あります、ただ名前あったら OK じゃなくて同姓同名の可能性があるので証明できるものはありますかって言われて、メールアドレスのやり取りの、それを見せたら、あ、それがあなたとやり取りしている証明になって、やっと乗れたんですよ。ギリギリだから俺も
なんか危なくて、でそっからもう別に特に問題もなくちゃんと搭乗できて飛行機に乗れたっていう、でも早く行っといてよかったなっていう。なるほど、ね、じゃあ続きましょう。3人なんですけど ね、ちゃんとねチェックインできて、うん、飛び立つことができたんですよ。おうおう、でそして、アメリカに着いたんですよ、はい、そうね、日本の飛行機が1時間半ぐらい遅れてたんですよ、出航はね。入国するじゃないですか、はい、入国がまた長蛇の列なんですよ。おでこれがまたね1時間ちょいぐらいかかったんですよ。わ時間かかったなと思って入って、で次にこうアメリカのね感じのところ行ってみたら、はい、乗れませんって。どうもある。ノーノーって言われた。アメリカとのトランジットの乗り継ぎの時間が僕ら4時間あったんですね。でも全然4時間も、ね、4時間あったんですね。普通に行ったら大丈夫ですね。4時間あればで、そこから1時間半飛行機が日本に入ってきて、今度は入国に1時間ちょいかかりました、はい、チェックインに1時間を切るともう乗れませんって言われて、あ、そうなの。そう、俺もこういうなんか経験なかったから、なんか調整してくれるもんかなと思ったら、そうそうね、あ、もう乗れねえんだ。乗り換えでもね、チケットも買ってるわけだし、なんとかしてやって言うんだけど、ダメなんだね。しかももうアメリカまで行っちゃってるもんね。そうそう、ね、だからもう真っ白ですよ。あのな、どうすればいいんだみたいな、うんうん、その時に、ね、救世主がいたんですけど、あのね、ブレスポーの明石さんが、はいはい、そうブレスポーさんたちもブラジルに行く予定で、うん、明石さんもブラジルに行けないということで、なんか僕らのことも一緒に面倒を見てくれて、あの英語はすごいできるので、うん、明石さんアメリカに住んでたことがあるので、うんうん、めちゃくちゃ話してくれて、ホテル用意してくれて、うん、すごいすごい、皆さんの分も用意しますよとかね、マジ神だったね。本当ね、本当にね、本当に神様めっちゃ優しかったよね、ね、いやもう本当にね、あの、もう明石さんのあの見た目も相まって本当に神にしか見えない。ただそのホテルがなかなか取れないと、取れない、調整ができてないと、うん、で僕らね、あの空港内で6時間か8時間ぐらい待ってたんですよね。で、はい、結局ホテルが取れましたっつって、あのようやくホテルに移動して、うん、ホテルにチェックインできた時間がもう朝の4時でしたね。うわー、やばっ。飛行機が着いたのがあの夜の10時半ぐらいで、それで朝の6時ぐらいにようやくホテルにチェックインできましたと。マジか、はい、過酷すぎない、いきなりまだ着いてないからね、ブラジル。そうそうそう、これここまで多分ゼロ時予選の話、ゼロ時予選の話だから。チェックインしてたんですよ、はいはい、空港でね、港、はいはいはい、荷物も受け取れます、チェックインもできますってなったんですよ。そしたら後々になって、これ正規の取り方じゃないから荷物がちゃんとブラジルに着くか分かんねえ。なるほど、あ、そういうこと。そっか、荷物がなかったら私服で全部ブラジルに着くってなった。でまあそっからね、まあようやく行きますよ、で12時間ぐらいのフライトでブラジル到着しました。まあ気が気じゃないですよ、もうちゃんと流れてくるから、ね、結構待ってたら、あ、俺が来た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 、あ、よかった、よかった、まあ、で、あ、あつくり、あ、あつくり来た、あつくり来た、マネージャー、そうだ、マネージャーが来た、マネージャーが来た、村さんの船。確かに、あの釜だから、うん、なんか下には詰めれないじゃないですか。あ、そうね、一番最後とかね、結構最後の方かもしれないですね。そうだね、ちょっと俺、あっち行っていい、あっち行っていい、わかりました、あっち直でわかるからさ、 OK、あれ村さんっぽい、違う、俺もです。みー、私村富です。やったあった先に行ってた、あったあった、先に入ってた。これが、ブラジル旅行機のアメリカ編です。で、ここからブラジルで、ね、到着ありますけど、ね、まあ、これ僕らがアメリカにいた間、まずケンタさんとドラゴンさんの、そう、実はね、その一方その頃、そう、一方その頃、我々はね、まあでも初日とかは着いてすぐに表現本部だった。そうだね、ケンタさんすぐ着いてもホテル行かずに、あのでっけえガラガラ持って、うん、国際交流機で、うん、今回僕らを結構そのね、フックしてくれた、はい、外務省のその機関の方々、うん、政府の機関の方々が迎えに来てくれて、うん、まあ、こんな感じでハートマークを作ったり、ね、なんでこれをやらせないんですか。ちょっと待ってくれよ、しっかり多分それね、やってるで、あ、やっ、ほら、ブラジルのね、アニソンダンスバトルですよ ね、 そうね、正直どうなるかなと思ってましたけど、で、どんどん会場連れてっていただいて、ダンサーの聖地っぽい場所だったよね、なんかすごい、かっこいいですね、なんか鏡割りのところというか、あのガラスでね、みんな映しながら自分のダンス確認したり、いろんなジャンルの方がいてみたいな、
でフリーマーケットみたいなこともやってたりして、うん、中で会場だったんですけどね。ちなみに俺たちあのさ、うん、十何時間のフライトと、うん、もう十何時間のフライトを経て、うん、ようやくたどり着いてホテルに荷物を置いてそのまま会場に向かったら二人がいたんですよ、うん、めっちゃホッとしました。あーよかった。あれどっかで会いました、もしかして。ニューヨークでゆっくりしてた人だ。あれ一緒とも逆だからこの二人を見てホッとすることあとにも先にもうねえじゃねえかっていう。でも本当アレビ揃ってやっとイベントができるというところでリハとかもね俺たち始まって、ね、あの音楽かけたりとか、あとその場でちょっと ねセットリストとかもさらに詰めたりとかもしてね、イベントしたら本当すごかったよね。すごかった、うん、なんかレベルもむちゃくちゃ高くて、ね、ブラジル初のアニソンダンスバトルだったから、うん、どんな感じになるか分からなかったんだけど、うん、ブラジルトップレベルの B-Boy だったって思ってた。有名な B-Boy、最初聞かされた話だと、うん、そのフリースタイル ね、あのバトルだったんですけど、蓋開けてみたらあの B-Boy の 2on2 の大会で、まあ、アニソンバトルっていう感じだったんですよね、うん、でそこに来てるもうあの B-Boy たちがもう結構トッププレイヤーな B-Boy が多くてみんな知ってるであろう、そのレッドブルの BC1 とか、うん、やっぱそういう世界大会で活躍してるやつも普通に片手ぐらいは、うん、そうそうそう、ね、まあ、ブラジルのブレイクダンサーの特徴はやっぱみんなアクロバティックなんですよ、そう、ね、アクロバティックでもスキルフルっていう、だから本当レベルで言ったら日本のアニソンバトルに出てくれてる B-Boy の子たちよりもぶっちゃけスキルはブラジルの方がやっぱり上だったなと僕は思っちゃいましたね。あと不思議なフローだったよね、なんかフロアに入り方とかもそうだけど、なんか不思議だったっすね。多分国柄がね、初めてアニソンで踊った人たちの方が B-Boy 多かったかもしれないけど、やっぱその音楽っていうのがさすごい好きじゃない、ブラジルの人たちって。あとダンスも好きだったりするから、だんだん適応してくるよね。立ち上がっていくごとにもそうだし、イベントが進むごとに楽しみ方がだんだん分かってきたというか、そう、ブラジルの初のアニソンダンスバトルはどんな反応だったと思います？見に来てるお客さんたちだったり、そこに参加してるプレイヤーのみんなの反応は大盛り上がり。基本的にあいつら歌うんだぜ、歌うんだよ。アニソンってもうブラジルでもむちゃくちゃ人気あるから、かかるアニソンにみんなね、そうめちゃくちゃレスポンスがいいんですよ。よかったね。で特にレスポンスが良かった曲が2曲あって、あれなんだと思います？答え言いますね。セイントセイヤと微笑みの爆弾っていう、やばいよね、びっくりしましたね。セイントセイヤに限っては MC がめちゃもろい、歌ってたからね。めちゃくちゃ盛り上がってたね。小指の爆弾もありがとうございます。嬉しかったよねあれは。予選のバトルってさ、ケイタンさんが DJ だったんですよ、ね。あ、そう、そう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 。ブラジルのそのバトルに参加した B-Boy たち、ギャングスター系が多いというか、うね、めちゃくちゃこうがっつりテクニが入ってて、ね、バトルのスタイルも結構こうバチバチな感じが多い中で、ケイタンさんがね、あの奇跡恋の曲を流してた。ささてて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 、あの曲でギャングスターたちがこう歌い合ってギャングスターたち、それを僕とドラゴンさんがそれ見てね、申し訳ないですけどむちゃくちゃ笑いこらえてたんですよ。そうね、これね、ケータン悪いわ、悪いわ。マジむちゃくちゃにゴリゴリゴリってる、ね、マフィアみたいな、そうなんですよ、ね、やつらとのバトルが奇跡恋のね、ここからっていうところがね、申し訳ないですけど笑ってしまいましたね。いやー、面白かったですね。俺さ、現地のそのブラジルのダンサーに聞いてみたのよ、うんうん、みんなどういう気持ちでこのアニソンバトルに参加してんのかなみたいな、プレイヤーたちは、うん、って言ったら、いやー、まあよくわかんないですけどみんなかましたいんじゃないですか。それが答えでした。まあでもそこでね、うん、RAB は、ショーケースをやって、はいはい、ケータンは DJ をやって、で僕に至ってはジャッジムーブがあって、最後に僕とドラゴンさん、エキシビションバトルもあるって、ね、大忙し。疲れたね、でもね。いや、この日が一番、ようやくちゃんとやっとこれで休めるから、ね、ようやくベッドで寝れるみたいな。まあ、あとは俺はもうほんとゾマヤカに似てるやつを探す。いや、あれはやばかった。やばかった。めちゃくちゃ、マジで似てる。めちゃくちゃ似てるかな、今これ。はい、で続きまして、うん、2日目になりましたね、うん、2日目がもうあれですね、早朝から9時ぐらいに起きてもう表敬訪問をそうだね、みんなで行ったよね。してで、そっからバットマン通りというところに撮影にね行って、あの踊ってみてを殺人ですね、うん、はいはいはい、バットマン通りっていうところがまたすごいグラフィティがいっぱいある、ね、すごかったね、あそこはすごかったね。なんかまあ、ブラジルのストリートタウンでしたね、うんうん、
なんか普段の街中でも結構グラフィティっていうね、あのあれを狙ってたんですけど、そのバットマン通りはさらに作品としてのクオリティが高くなってますので、ね、すごい。もう一個、まあ表敬訪問して動画の撮影もしてダンスイベントの、ね、またねアニメフレンズは別なんですよ。で今度は世界で多分3本指に入るだろうアニメフェスですね。まあ僕らが昔から出てるようなジャパンエキスポとか、うん、アニメフェスティバルアジアとかと同じようなくらい大きいイベントのアニメフレンズ、現地の会場まで行って僕らのそのステージ周りの確認とか、うん、その日のメインですね、プロさんとのこのコラボがあったので、うん、そこに向かいましたよね。コラボめちゃくちゃ最高だったね。もういやーやっぱ不老さんってすごいね、百戦錬磨なんだなって思っちゃいましたね。すごいよね。そのやっぱもう不老さんのさ持ち曲のまあ GO とかさ、そのカラーズとかあるじゃないですか、もうやっぱ大合唱っすよ。いやそう泣いてたもんね。日本人じゃないっすよ、ブラジルの方が日本語で大合唱してるんですよ。このメッセージ確か5000人以上入るんだよね。あとね1万人だった1万人後ろまで行くとね、そうね、熱ったらすごかったっすね。やっぱね俺らさ本番のほらフローの20周年のフェスの時にやったステッピンアウト、ああステッピンアウト GO でもさ一緒になんかゲームやろうよ誘ってくれて乗ったやん、ちゃんと回しました。あー動画をステージ上からの景色を GO、 これこちらですね。それでは本番行ってみたいと思います。アグロエステリオ。いやまあこういう景色なわけですけどもね、個人的に忘れられないのが目の前に子供がいたんだよ。子供と一緒にジャンプした時目合った時むちゃくちゃ喜んでくれて、だからそれがなんかすげえ嬉しかった記憶がちょっとあるんだよね。しかもなんか今回フローさんとのこのライブでコラボってここだけの予定だったんですよね。そうでも今回が良かったからラストも出てくれって言われたんですよね。ドラゴン帰っちゃったから、ね、そうだ俺帰っちゃった後ですね。もう本当にだってブラジル着いて3日だけだもんね。そうだね、もう3日とケイタンさんと1日目一緒にいて2日目にイベントあって3日目にこのフローさんのライブ一緒にやってっていう感じだったんで、それで俺のブラジルの旅を終わった。ダンスバトルとフローのコラボ、そうそうそうと表敬訪問。はい、というわけで、うん、ドラゴンさんが帰国してからの4人の戦いになってきますね、はいはい、まあ僕からもあれですよ、本当待望のコラボです。ブラジル現地の方でかつインフルエンサーっていう人とのコラボが初っ端訪れるわけですね、うん、あとあれだったね、あの厚木が MH ラップさんが来る前に、うん、姿の人なんですかね、そうだよ、結構あのゴツゴツの人かなみたいな言ってたんですよ。 MH ラップさんが来たんですよ。で MH ラップさんは MC マイク持って歌う人と DJ が来るんですよ。で、MH ラップさんのラッパーの人が来て、あ、確かにちょっとごつい人で、あつきとか俺たらね、話しとったあの通りの人だなって、もう DJ の人が来たら、なんかめっちゃ髪をなんていうのかな、あの全身タイツに猫耳をつけて青いウィッグみたいなのをつけたムキムキのお兄さん、めちゃくちゃムキムキのお兄さんが来て、こう来るかっていうのが変化球だね。まあ、その方とのコラボが、僕らね、2曲ある。あ、2曲おうおう。で、やっと初めて合流しました。おうおう、うん、そこで初めて当日にね打ち合わせをするわけですよ。はいはい、あ、じゃあちょっと打ち合わせできた、何をやるんだと、じゃあまあ 2曲っつって、はいはい、この曲とこの曲って言われるんですけど、うん、それ何曲目って言ったら、うん、分からない。セットリストを教えてほしい。40分ぐらいのステージだから、うん、まあ、大体9曲か10曲ぐらいでしょうと思って、え、じゃあ何曲目にやるんだよ、セットリスト教えてくれよ。わからない。なんで MH ラップさんはフリースタイラーだったんで、セットリストを決めずにオーディエンスの空気を読んで曲順を決めるんです。そういうスタイルでやってるんですよ。はいはいはい。なので、まあ、合図を出すからって言われたんですよ。あ、よかったよかった。その合図っていうのがアカペラで歌い出したらそれが合図だよって言って言うんですよ。わかりやすいっちゃわかりやすいね。じゃあ、いやいやいや、ポルトガル語ですよ。で、俺たちが出る曲歌ってくれたんですよ、アカペラで。これやって思って、だけどなんかうまい感じに曲が始まらないんですよ。なんか結構お客さんをこうオーディエンスを煽るみたいな感じで、そしたらね、なんかあの DJ の人が袖にいる俺たちの方をパッて見て、したら俺たちの身元言われたのが、
名前なんやったっけ。ごめん、ごめん、違う。いや俺あのめちゃくちゃ面白かったのさ、1万人ぐらい見てる会社がたくさんいるわけ、結構あの見やすいように大技とかやれるようにいろいろ見はないから、まあこういうのやろうみたいな感じでステージパッてついたらお立ち台みたいなのがあったと思って登れるようみたいなのがあって、ここでやらないとブレイクダンスだと見えないってなって、あのねこのくらい。そうそうそう。で、ケータンがこう立ちとかで踊って、で、アツキがなんかラ統一系のやつやって、で、マロンさんがまあ側宙をかまして、おーって湧いてて、で、マロンさんの膝で曲がるミニスキンがこの狭いスキン。顔でやっとこれやった。俺見てめちゃくちゃ笑っちゃって、バサゴチョイスマロンさん。で、そっから俺がだって俺も立ち台やったの、お立ち台に乗った時ここでウィンドルが何もできないってなって真っ白になって、やばいやばいって言って1万人の前でタートルダンプしたかも低いやん、言えんやん、こんなまあなんで、つまり何が言いたいかっていうとコラボは大成功だわ。大成功だ、まあ、あと何よりあの MH ラップさんがむちゃくちゃいい人だったんですよ。あ、よかったね、ナイス台だったね。ナイス台、なんか終わった後も俺たちの方に来て、いやなんかむちゃくちゃ良かったよ。あ、そうなんだ、良かったよ。その MH ラップさんのコラボが中だから昼にあって、はい、夜僕らの単独の初ステージがあったんですね。そうそうそう、だから確かに単独のステージにドラゴンがいなくて、そうだそうだ、4人でそうやって、ね、俺ら最後のほぼ鳥の時間みたいな、うん、全体のイベントの、はいはい、でなんなら裏にその日はバーンアウトシンドロームさんかな、うん、人気のある兄さんも歌ってるバンドがライブを裏でやってる、はいはい、のはぶっちゃけもうめちゃくちゃ客なんていねえんじゃねえかなと思ったわけですよ。おう、どうだったの？めっちゃおったよ。ええー、パンパンじゃないですか。嬉しい。広島で行ったらゼップダイバーシティぐらいって言いましたっけ？おお。あ、そうだね。あそこで2000人。すごい。めちゃくちゃすごいじゃん。そうそうそう。あとはね、俺らに行って困ったのが曲、選曲よね。ああ。何が受けるっけよみたいな。確かに。そうよね。だから今回あと尺も変わりましたね。私たちのと。あ、そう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 。最初3曲でいいって確か言われてたんですね。はいはいはい。でその3曲でおしまいでいいみたいなことをまだ運営さんが最初言われてて、はいはい、当日に要は DJ イベントとのコラボみたいな。感覚だったらしくて、バラダオタクっていう、なんだろうこれは、うん、で、当日まで何も決まってない、うん、いや俺ら3曲踊ればいいからそのチョイスしようかなと思ってたんだけど、どうやら違うらしい。その DJ の人が来て、DJ の人はめちゃくちゃ日本好きで、日本語ちょっと喋れるぐらい。あ、ほんと、およかったよかった。19時から始めるじゃん、何時までやるんだい、2時間やりたい、RAB は3曲だけ踊るって言って5分で終わるんだけどいいかいって、困る。そうだな、2時間もあって俺たち3曲だけ踊って、なんならそのフューチャリングリアル秋葉ボーイズって書いてあるじゃん、看板にちゃんと書いてある、うん、俺らもう薄々気づいたの、さすがに5分はまずいんだろう、まあまあまあ、さすがにね20分ぐらいにしないとヤバそうだぞって思って、で俺も DJ やるから、じゃあ3人で、おすごい、30分ずつDJ やって、はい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 、僕らの20分、あと転換で10分とか押すから、うん、僕らはショー20分、うん、DJ30、30、30っていう風に急遽まとめて20分間僕らはそう、まあだから何が良かったかって、うん、僕らそのブラジルに行く2日前にワンマンなんだったんですか。それは超助かる、ね、あれでフィーリングで、まあ、行けるんじゃないかっていうのであまあ行ったってなりました、はいはい、意外とそのねアニメフレンズに至るまでの方がね事件ありすぎて、そうそうそう、アニメフレンズからは結構10年とか離れて結構安定しましたよね。それでね、まあ、アニメフレンズも、まあ、無事に終わって、まあ、無事終わって大成功、はい、そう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 、もうそろそろ帰る、そう帰る時ですね。帰る時に来ちゃいましたか。はい、まあまずね、はい、帰る前に言いました、はい、村富さんがね、いやーいろいろあったけど何事もなく帰れそうだね、チェックインのところに並びます、はい、一向に列が進みます、ね、やばかったよね、待って3時間前に行きました、はい、入国をするための手続きで列並びました、はい、2時間経過です。1時間じゃないかだってで最後のところで通訳の人がこうやってやってもう一泊ブラジルかなって言った時にもう1時間切ってるんですよ。終わったってなったから、あれってアニメフレンズ順調だったよ。こんなパターンもあるんだ。
でその後ちょっとまあ本当に、なんか OK になったんですよ、ギリギリでも本当ギリギリ通っていって、ああよかったちゃんとこう離陸した時にやっぱ安心するよね。そうそうそう、ちゃんと動いたし、あやばいな。でまあアメリカに着くじゃないですか、はいはいはい、で村富さんがいました、うん、いやいろいろあったけどもう何もなく済みそうだね。いやそうね荷物の受け取りですよ、はいはい、まあ割りの荷物ありました、はいはい、厚木の荷物ありました、はい、よかった。もうクリームでスタッフさんの荷物ありました。え、まあ、村さんのこれ出てこない。いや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 、まあ、まさかまあまあちょっとないだろうと思って、あの機械のバーコードがあるんですよ、荷物のね、機械のバーコード、それをね空港に引きに行くんですよね。まあ月とかもこうね、いやこれでもねまだブラジルとかでなっちゃってねみたいな話になったんですよ。そしたら、うん、まだブラジルですマジで。それで、まあ、村さんはさ、一人でちょっとこうアメリカの空港の外にちょっと出て、うん、まあ、一服してくる、うん、それを俺がちょっとバーッちょっとこう様子見に行くわけなんですよ、うん、まあ、少しでもねネタにした方がいいかなと思って、まあ、一応カメラ回したんで、うん、その時の映像あるんですけど、うん、その時に、ね、村さんが言ったんですよ、なんで俺だけって言ったんですよ俺ね、本当にこあ、藤原竜也みたいなこと言う人いるんだって海外の藤原竜也さんみたいなセリフ言う人本当にいるんだって言って、なんで俺だけいつもこうなんだよって言って、多分置かれてるとは思うんだけど、なんで俺だけ大丈夫か。いや楽しかったね、ブラジル。ブラジル楽しいね神様、神様死んでくれたのすべてのお土産とか全部パー、お金もすべてパーどうなっとんねん。でもね、あつきがね、あの時カメラ回してくれたからね、あっこから俺元気。あよかったよかった、逆に美味しい美味しい美味しい、ね、あと俺面白かったのがさ、ボストンバッター何が入ってたんだって聞いたら、あの、まあ、お土産とチェックシャツだっていうのね。おうおう、あじゃあスピリットも入ってるんですかね。いやスピリットは持ってるっつって、なんでスピリット持ってるの。スピリットはバッグに入ってんのすごいなって思ったのが、うん、村富さんの魂であるスピンニットだけはこっちのカバンに入れてる、うん、あね、あのチェックシャツ、あの僕チェックシャツも全部あのブラジルにお土産として寄付してきましたおかしいでしょ、大事だからね。チェックシャツも大事だよね、あなたにとってね。最後にこう登場口まで行くんですよ、はいはい、そしたら言いやがったんですよ、またね。え、何を。いやようやく帰れそうだね、何者なんか言ってるだから言うなって言ったらさあ天候の悪化で2時間半フライトが遅れるだからまとめると、間にいたブラジルは最高でした、うん、行きと帰りですよ、やっぱそうだね、やっぱね、もう これのせいで、もう僕は本当にもう歴代ナンバーワンになりましたよ。ちなみに一番最初に言ってたその一言で言うのは点ですっていうのは、辛いっていう字に辛い一つ棒を足すと幸せってなるじゃん、変化なかったわもうすごい最高の夏のね思い出ができたんじゃないかな。これ初夏だからね、初夏初夏初夏まあもう忘れることはないでしょうないねというわけで、この動画が面白かったら高評価、はい、チャンネル登録よろしくお願いします。以上リアラキョーボーイズでした。バイバーイ。せいガチガチガチありがちオタクにありがち、星のためなら手段を選ばず命を削ってガチャ回す、はあつらい、ああしんどい、オタクをやるのも楽じゃない。ガチガチガチありがち、オタクにありがち。